大谷の凄まじい打球はあっという間にバックスクリーンへ到達。打球速度約177キロ、飛距離約133メートルをマークする23号ソロホームラン、通算150号というメモリアルアーチともなった。MLB 解説者で、かつてはロイヤルズだったマーク、グビサシは、私たちは彼に比べれば無価値だ。全く価値がないトトロ、目の当たりにした怪物の凄まじい一打にしみじみとつぶやくしかなかった。野球解説者さん、大谷のホームランを見て、とんでもないこと言ってんね。お前らは大谷さんのホームランを見ても何も感じないわけ？大谷すごいわ、日本人すごいわ、ワイすごい。アメリカ人は何でも過剰やから。大正義翔平。予想した方向と全く違ってくさ。さすがに言い過ぎや、アメリカ人って自尊心高いんやなかったんか。WBC のドキュメンタリーで大谷の打撃を見た日本チームのメンバーが人間じゃないっていうくらいだから、次元が違うんやろな。ただのジョークやろ。大喜利みたいになっててくさ。絶望ホームラン、やめたくなりますよ野球。野球解説者、大谷の打球にはチームメイトもドン引きするくらいだしな。グビザサンスコ、マーク、グビサシはバーランダー弟並みに大谷好きやからなわら。解説してない時もグランドで大谷見てウッキウキやで。無価値は言い過ぎかもだけど、参考にならないのは確かやな。その価値を伝えることに価値があるんやで。我々が無価値、わからんでもないがな。自虐混じりのリップサービスやろうけど、あまりに規格外な力を見せつけられると、ある意味お手上げ状態になるんやな。大谷による光と影がこんなとこにまで。こんな選手を主人公で漫画を描いても現実離れしすぎていて面白くないやろうな。大谷は漫画以上ありえない存在やな。